お嬢様、今日はご結婚の日ですよ。やっぱりお屋敷に戻りませんか？ホモギカン様が迎えに来てますよ。私は将軍の夫を亡くして、夫婦になったばかりなのに、今度はホーギカン様に、またタデゲって言うなんて、私はこの結婚から逃げ出してきたんだから、絶対に戻らないよ。でも、雲川ホーギカン様がもう迎えに来てるのよ。もうやめて。よく聞いて、この清絶パイボをね、絶対に手に入れるから。はい。今は京都で有名な風月の場にいるけど、だからといって、ちゃんと調節を守ってる未亡人ですよね。承知しました。寛義様、ご紹介いたします。この人は、総川郷の出身です。この人は、夏海港の出身です。そして、こちらは、いかがでしょうか、伊藤様。お気に召しましたか？見た目はいいけど、でも、みんなつまらないわ。店長員、イーソン。じゃあ、今様が妃を迎えてほしいと、ずっと気にされています。ミカ様も、いろいろと心を砕いているんですよ。長い間、高級も増やしていませんし。ここって、ここはどこ？すごく賑やかだね。ちょっと見てみよう。南風楼の男衆って、本当に質がいいわ。誰でもイケメン揃いよ。お兄さん、今夜一緒に過ごさない？お代はいくらなの？さあ。お兄さん、こっち来てよ。早くこっち来て。店長言語ぞ。親父が。何してる？ここはあんたの居場所じゃない。さっさと出て行きな。これ、悪くないわ。そう。サンゴ様、この人はダメです。どうでもいい。この人に決めた。本気でメラ首が欲しいの。あなた、やる気ある？私、おもしびが欲しいの。なってくれる？こんなもん。名手なのに、ずいぶん欲張りね。どうだ？これで足りる？身の程知らずね。お前、誰に向かって口聞いてるか分かってるのか？イケメンだからみんなに狙われるって思ってるの？だから護衛まで連れてきたんでしょ？この値段でどう？文様、満足してくれる？あの女は、名家のお嬢様たちよりずっと面白いな。彼女も庶民の身分をうまく使えば、世の臣たちを黙らせるのにちょうどいい。女の野心を利用して上に立つつもりだ。年少になってもいいよ。でも、いいね。決まり。春尻球をちゃんと準備して、これから私と文様が一緒に住むから。はい。まさか、もしかして、水戸津子が本当に誰かに養われてるなんて。あの錦目、結婚から逃げ出すなんて、2時間殿にどうやって顔向けすればいいんだ。旦那様、もう探しに行かせました。必ず連れ戻します。旦那様、知らせです。大変です。南空楼で面首を探してました。それから、そのまま人を連れて春夏時給に行きました。どうすればいいの？どうするも何もないだろう。早く追え。どう？気に入った？今。まあ。普通だな。まあ。華やかだけど、品がないな。ここは金臭いだけだ。麺匠のくせに、私に文句つけるなんて、こんな豪華な場所に住めるんだから、ありがたく思いなさいよ。服脱いでよ。さっさと服脱ぎなさい。なんで俺が？
スポンサーが脱げって言ったら脱ぐしかないだろ。ごちゃごちゃ言わないで。言うこと聞かない男だけど、体はいいし、照れてるってことにしとこう。勝負。ん？何よ。さっき南空路でさ、まだ言いたいことがあったんだ。君の頼みを聞いてもいい？でも、君も、俺の条件を飲んでくれ。早く言って。急いでるんだ。母さんは俺が外で男として働いてることを N 知らないんだ。だから、君から愛の証をもらいたい。母さんにちゃんと説明できるように。どういうことさ。ってことは。母さんに俺の彼女だって言うつもり？そうだ。あら、若様？知ってる？私は京都一番の豪商、茶の宮家の長女で、かんこよ。これでわかった。あら。じゃあ、知ってる？私、旦那を死なせた未亡人なんだけど。それがどうした？俺は運が強いからね。おー、ロションあるじゃん。じゃあ、私も確かめてみたいわ。あなたが見た目だけの飾りなのかどうか。気になるなら、自分で確かめてみたら？あんた、つつどしいわね。昼間からそんなことして、恥ずかしくないの？君が先に脱げって言ったんだよ。それに、さっき南風楼では、カーコ様すごく大胆だったよね。なのに今は、まるで嫁入り前のお嬢さんみたいじゃない？最初の旦那はね、結婚する前に亡くなったの。夫婦らしいことは何もなかったわ。それで？ほっといてよ。そういえば、さっき、愛の証が欲しいって言ってたよね。これ、お母さんに渡してあげなよ。これは、上等な白玉だからね。よくこんな高価なものを、俺にくれる気になったね。ただ、あんたが気の毒だから、ちょっとかわいそうだと思っただけよ。私の母さんは早く亡くなって、孝行する暇もなかったの。でも、あんたはちゃんと親孝行してるよね。お母さんを喜ばせてあげるのも悪くないわ。その玉、かなり価値があるんじゃない？お客さんからもらったものだ。ああ、これは皇室の翡翠だ。庶民には縁のないものだよ。やったこれ私のもまあ、これが愛の証ってことで、やっぱり交換しないとね。私があげたんだから、あんたも私にくれないとね。さすが京都一番の豪商の娘だね。やることがほんと商人みたいだよ。褒めてくれてありがとう。私、取り毛なんてないけど、でも、二つだけね。金好き、男好き。私ももう疲れたから、あんたももう疲れてるでしょ？私のためにお風呂の準備して、ついでに夕飯も作って、俺。他に誰がやるの？あんたは私の毛の首なんだから。私のお願い、全部やってもらわないとね。さっさと行きなさいよ。私のメル首、サービス精神。まだまだだね。まあ、問題ない。時間はたっぷりあるし、じっくり教育してあげる。天朝言語さ。急いで茶の宮寛治のことを調べるように命じろ。それから、この信をミカに渡してくれ。伝えてくれ。世が民間で、一人の女性と知り合い付き合っていると。まさか、本当にあの女性のめぐりになるんですか？ただ利害が一致してるだけさ。雲次塾様。俺、本当に楽しみにしてる。君が俺の正体を知ったとき、どんな顔するかな。クレノ。もし、イーメタス・インギソンがあなたを高級に迎えたら、毎日、岡のそばにいられるわよ。ミカ様、冗談ですよ。
黒野は幼い頃からミソンを慕っています。でもミソンは妃を迎えたことがないし、私もどうしようもないんです。ミカ様、参りました。立っていいわ。リカ様、ミソンのご伝言です。ミソンは民間の女性と恋仲になりました。これがミソンの定常新本です。これは、ミツカは普段女性に近づこうとしないのに。それに、他の女性からこんな大事なものを受け取るなんて。もしかして、本気なの？民間の女性がミソンの心を奪うなんて信じられないわ。どんな人なのか、私が確かめてやる。ゴマ様、この件、なんだか怪しい気がします。もしかしたら何か裏があるかもしれません。私が様子を見てきましょうか。その通りね。異常なことには必ず裏があるわ。黒野、この件は、あなたにお願いするわ。かしこまりました。男なのに、料理上手なんだね。じゃあ、しっかり味わってみるね。おいしい。まるで、京都一番の料亭、数千楼みたいな味が、ちょっとするね。なかなか上手だね。気に入ってくれてよかった。この料理なんだけど、総船楼の人に頼んで用意してもらって届けてもらったんだ。だからもちろん味も同じだよ。ところで、まだ家のこととか聞いてなかったね。名字とお名前は？どこに住んでるの？ペンチャオユンです。県庁員？え？それって皇族の名字じゃないの？それってアマデスインティエのせいじゃないの？荒場剣也の原だよ。ああ。やっぱりね、もし本当にアモテロサイン家の人なら、ダンタンなんてやるはずないよね。しかも、あの犬ご孫なんて、いつも庶民から絞り取ってばかりで、きっと豚みたいに育てられてるはずよ。あなたみたいに素敵な顔なんて、N 絶対してないわ。庶民からそぼり取るってこと？なんでそんなこと言うの？ああ、商売やってないとわかんないよ。うちの茶飲み屋家は茶房をやってるの。普段は天照院家にもたくさん茶を納めてる。でも最近は財務省の税金がどんどん増えて稼いだお金も手にした途端すぐに朝廷に持っていかれちゃうの。朝廷でちゃんと減税の条例を出したのに、もしかして財務省の誰かが裏で何かやってるのか。もしかしたらこれは豪族の考えじゃないかもね。体を売って食べてる人が二足子のことなんてわかるわけないでしょ。じゃあ、もし俺が本当に豪族だったら。そんなこと言ったら死ぬ気なの？でもね、本当にご尊でも言いたいことは遠慮せず言うよ。全然怖くないから。でもさ、この話は聞いて楽しむだけにしといてね。もしお役人に知られたら、二人とも命が危ないよ。そりゃそうだよ。お嬢様。大変です。ゆりのさんと月子さんが別院に入ってきました。いいわね。来るなら来なさい。ちょうどいい。はっきり話してやるわ。ちゃんとした服に着替えて呼んだら出てきて、私に恥をかかせないでね。あの連中、本当にバカだわ。私に結婚させようなんて、絶対ありえない。お父さんと私、家でてんてこまいしてるのに、あんたはここでのんきにしてるのね。だから何よ。私が急いで結婚したいわけじゃないし、私が急いで嫁に行く必要なんてないし、そんなに急いでるなら、月子に結婚させればいいじゃない。姉ちゃん、そんな言い方しないでよ。私まだ幼いのに。あんた、もうやめなよ。本当に子供だからって言いたいの？それとも、もっと上を狙ってるんじゃない？私を騙すならまだしも、自分まで騙すなよ。あんた。黙って。今すぐ、宝儀官邸の玄関で謝ってきなさい。三次。結婚を放り出して、茶飲み屋家にどれだけ恥をかかせたかわかってるの。あんたなんか茶飲み屋家の娘じゃないよ。私が茶飲み屋家の娘にふさわしくないって？そんな扱いされるってわけ？じゃあ、ちょっと聞かせてくれる？何年も家の金を稼いできたのは誰よ？あんたたちが金銀で飾って、広い邸宅に住めてるのも。誰のおかげかわかってる？稼いだってどうなるの？結局、茶飲み屋家の顔に泥を塗っただけじゃない。じゃあ、そもとから這い上がったあんたは、家の金を使う以外に、母さんの席を奪う以外に、他に何ができるの？まさか。パッと見、カーコは不真面目そうなのに、茶飲み焼きをここまで経営できるなんて、本当に甘く見てたな。あんた、このろくでなし、よくもそんな口聞いてくれるね。今日はしっかりお灸を据えてやる。あんた。
あんた、まさか私を殴るなんて。そうって当然よ。前は家族だからって許してきたけど、もう黙っていられない。今日こそ、あんたたち親子のこと、まとめて清算するわ。全部はっきりさせるから。あんた。暗号。お前、家をひっくり返す気か。旦那様、どうか私のために取り計らってください。看護。普段から甘やかしすぎたせいでこうなったな。誰か、優子様を縛れ。銃義官邸へ連れて行け。ややませろ。彼女に手を出すな。彼女に手を出すな。あんた、何者だ？ここまで来たら、もう隠さない。この人は、私が囲ってる目、首を。お目首。父様、お手数ですが、法義官殿に伝えてください。私は結婚する気はありません。この結婚は、早めに破棄した方がいいです。たかが面首のために、朝廷の役人との縁を捨てるなんて。面守備ですら、お前たちよりカンク様をちゃんと尊重してる。さっきのこと、全部聞こえてたよ。この家族は、カンク様のおかげでここまで来たのに、感謝もせず、結婚の道具みたいに扱ってる。さすが見識のない商人だな。目先の利益ばかり追って、大きなものを見失ってる。文治之助様、さすがだね。身を売るような奴が、俺に偉そうなこと言うなんて。このモシビが彼女をかばう気か。よし、じゃあ一緒に縛って連れて行け。やれ。了解です。お前、まさか、早く出て行け。どうした？あの人、普通の人じゃなさそうだね。あなた、一体何者なの？あなた一体何者なの？そんな褒めすぎですよ。子供の頃から武術を習ってまして。だからちょっと動けるだけです。やっぱり？じゃあなきゃ、まさか宮廷の護衛だと思ってるの？寛義様、そんなに気にしなくて大丈夫ですよ。私は絶対に宮廷の護衛なんかじゃありません。まあ、そうかもね。もう遅いから、用事がなければ先に休んでください。今の言い方、まるで私を召使いみたいに扱ってるじゃない。まあ、あなたのおかげで思い出したわ。明日は茶の宮茶房を見回らないといけないし、やっぱり早めに休まなきゃね。ああ、そういえば、今日は下人用の部屋に泊まってもらうわ。その部屋はね、もともと従者が使ってた部屋なの。ちょっと汚れてるかも。少しの間我慢してね。そのうち掃除させるから。わかった。うん。店長4、イゾン。あの商人の娘がイゾンを下人の部屋に泊めるなんて、図々しいにも程がありますよ。まあ、いい。彼女は世の身分を知らないし、知らなければ罪にならない。例の件、どうなってる？ご尊、ご報告いたします。役所様は、京都一番の茶の宮家のご令嬢です。今は家の複数の茶舗を任されています。それに、役所様は、伊塩将軍の未亡人でもあります。要は聞いていただけだが、伊塩将軍は結婚する前に戦死したと。そう聞いていたが、まさか未亡人が彼女だったとは。はい。そして、監視様が今日嫁ぐ相手は、文才によって抜擢された、義尊が法義官に任命した噴川流賀様です。雲ちゃん流也、文才抜群で、勤勉で従順、よって法義官に任命する。これにて、御命令。義尊、潤んで御礼申し上げます。雲ちゃん流也でも。頭を上げてよい。彼だったのか。三つん、久野香様のこと、久野川流魔祖様に知らせた方がよろしいでしょうか？必要ない。要はむしろ、知らせない方がもっと面白くなると思う。安吾様は、雲川流魔祖様の正式な妻になる方ですよ。まだ嫁いでいないけど。それなのに知らせないのは、ちょっと。余計なこと言うな。はい。なんだか、五尊はこの禁断の関係を楽しんでる気がする。お嬢様、本当にあの人のために、ミソン様とあちこち駆け回るなんて、それじゃ、お嬢様があまりにも大変じゃないですか。余計なこと言うな。私はご孫様と一緒に育った。身分も絆も、
私にかなう女なんていない。あの女に会わないと気が休まらない。はい。オージャージアも少し疲れたわ。中で足を休めましょう。はい。どうぞ、お入りください。店員さん、こちらに来て、お客様にご挨拶して。必要ないわ。ここはちょっと休むだけだから。ここ最近、こう来そうな男を見かけなかった？いいえ、このチャポにはいろんな人が来ますし、特に気にしたことはありません。偽装様？あれ？偽装様の腰にある皇室の翡翠じゃない？あなた、何する気なの？その皇室の翡翠、どこで手に入れたの？もらったものよ。それがどうかした？月！これはアマテラスユニ家に代々伝わる皇室の翡翠よ。庶民が触れることなんてできないわ。早く答えなさい。どこから持ってきたの？皇室の翡翠。お嬢様、きっと誤解してますよ。これは貧しい男の人が私にくれたものです。アマテラソーニ家に伝わるものなんて絶対にありえません。まだ強がってるの？秋軸。この女を柳川邸に連れて行きなさい。しっかり問い詰めてやるわ。この軽賤な女を。やる気？みんな店を荒らしに来たぞ。しもみんどもが、私の前で生意気なことして。私は、柳川大臣の娘よ。柳川大臣のお嬢様なんだ。ちょうど商売もうまくいかなくてイライラしてたんだ。庶民から絞り取ってる寄生虫ども。今日は思い知らせてやるからね。父、しょもって。はい。幹事様。ゆつんやん。お！よっそんや！よっそんや！あの人ってアマテラス院ご尊なの？そこのお嬢さん。うっかり口を滑らせると命が危ないよ。死ぬ気なら好きにすればいいけど、俺まで巻き込むなよ。ここは人が多くて目立っちゃう。イソン様の身分がバレるのは良くない。はい。あれ？なんで来たの？チャポの仕事を頑張ってる君を思って、様子を見に来たんだ。これ。気がうん。なんで私が計画を好きなの知ってるの？昨日の晩ご飯の時、君が特に甘いものを美味しそうに食べてたから、このお菓子は最近京都で大人気だよ。君も気に入ると思う。軽ハゴって結構高いよね。本当は自分で買えるのに、もうあなたってば。はに。イソン様が心を寄せてるのは本当にこの商人の娘なのね。彼女のためにわざわざこれまこを買いに行くなんて。あ、そうだ。柳川大臣の娘が私にちょっかい出してきた。あなた、ちょっと裁いてよ。いや、違うんです。茶飲宮の娘が、先に私にちょっかい出してきて、メセの若者に私をやっつけろと言ったんです。最初に私のお守りを引っ張ったのはあなたでしょ？それに、次女に私を捕まえさせようとしたんじゃないの？違うんです。全部誤解です。喧嘩してるくせに、誰にかわいそうアピールしてるの？もしかして、うちの証人の中に、あんたの好きな人でもいるの？いや、知らないっす。会ったこともないし、知らないっす。あのお嬢様、本当に打たれ弱いね。まあ、それも悪くないかもね。もう私の店には来ないでしょ。反抗する気もなくなったよね。はい。君みたいに肝が据わってる女は、なかなか珍しいよ。ちょっと何よ。いや、なんでもない。看護様、昨日税金の話をしたけど、帳簿を見せてもらえるかな。商売。うん。名屋の人なのに、帳簿なんてわかるの？昔、客人がいたんだ。その人の旦那は財務省で働いてた。もし日記様が必要なら、僕も見てあげるよ。朝廷の汚職が蔓延してると、絵にずっと疑ってた。証拠がなくてどうしようもなかった。彼女なら突破口になるかもしれない。ほんとモテるよね。まず言っておくけど、見るだけで文句言っちゃダメだからね。他の人にも絶対言わないでよ。これは私の命みたいなものだから。わかった。あなたの命みたいに大事なんだから。
ここ数ヶ月の大きな出費はほぼ税金ばっかりだった。お知らせには国庫がピンチだって書いてあったけど、そんなの信じるわけないよ。あのお嬢様、豪華な服を着てるし、お金がないわけないよ。こんな高い税金、僕は取ったことない。やっぱり財務省の人間が裏で何かやってるんだな。わかったよ。僕の友達に事情を聞いてみるね。へえ。あんた、そんなに顔が広いのにさ、どうして男の接待役だけやってるの？他の道を考えたりしないの？さあ、どうかな。知らないよ。顔が広くても食べていく術がなきゃ、意味ないよ。誰がそんなこと言ったの？例えばさ、見た目もいいし、女の人がみんな寄ってくるし。いっそのこと、暇な時でいいから、茶飲み屋ジャボの前に立って客を呼び込んでくれない？どう思う？この女の世話だけでも十分なのに、今度は茶飲み屋チャポでただ働きまでさせるなんて。やめとくよ。パンゴ様に銀票もらったから仕方ないね。ねえ、銀票も渡したのに、お金ちょっとくらい稼いでくれてもいいでしょ？それに私、いっぱい稼いでるし、あなたも稼げるよね？あなた。いや、ちょっと何するの？漢字。顔。赤くなったね。単語。顔赤くなってるよ。じゃあ、忙しそうだし、先に行くよ。何を気取ってるのよ。念のため言っておくけど、今は私の目ラ首なんだから、もっと敬意を払ってよ。そうか。おめ首と金主の関係は、ずっとそのままでいてくれよ。でも教師が余計な感情を持っても。まあ、俺は気にしないけどね。おい、好きじゃないよ。うぬぼれないで。どうしたの、クロノ？お父様、まさかアマテラサイモさんが商人の娘を好きになるなんて。ゴソンは女に興味ないって聞いてたのに。信じられない。それだけじゃないの。今日、あの娘の茶飲み屋茶坊に行ったら、帰って恥をかかされたの。とんでもない。商人風情の娘ごときが大臣に会ったら先祖に会ったみたいに頭を下げるものだろう。栗野、安心してお父様が君のために何でもしてやるから。でもお父様、本当に慎重に動いてね。律国は汚職をとても警戒しているから、絶対に弱みを握られないようにして。君がいるじゃないか。もし高級に入ってご子先になれば、クロノと私も一気に偉くなれるさ。うん。看護さん。ちょっと待って、今忙しいから。え、あなたは？くもちゃん龍河と申します。あ、なるほど。あなたがあの法技官だったんだね。龍河様、どうぞ、触ってください。はい。薬林ってみんなおじいさんばっかりだと思ってたのに、まさか法技官がこんな若くて素敵な人だったなんて。看護様は私と結婚する気はないんですか？そうです、そうです。私はもともと名家の未亡人で、再婚したらきっと色々言われるでしょうし、それに茶飲み屋茶舗の経営に専念したいんです。神様が断ったのは、私のことが嫌いだからじゃないんですね。こんなに頭の切れる女性が茶を入れるだけなんて本当にもったいないですね。とはいえ、いちこ様には、よかったら、もう少し考えてみてください。万事様は将軍の未亡人ですから、もし私が婚約を破棄したら、それが広まったら、きっともっと疑われてしまうでしょう。それに、私は世に出たばかりですが、アマトロ総金ご息には目をかけていただいています。将来何かあれば、お力になれることもあるかもしれません。龍也様の言うことは本当にその通りだと思う。でも婚約を破棄しないなら、アマダラソーニの方はどうすればいいんだろう。いや、違う。なんで私があいつのことなんか考えなきゃいけないの？かんこ様。かんこ様。
しばらく考える時間をいただけますか？考えてから龍河様にお返事したいんですが、よろしいでしょうか？わかった。法議官の婚約者が私に会いに来たの。思ってたよりずっといい人だったよ。それにすごく優しいし、私のこともちゃんと大事にしてくれる。それに、婚約をやめるとも言わず考えてみてって言われたの。龍河様と結婚しても別に問題ないよね。どうかな？何してるの？別に。これからは、もう銀票くれないんだろう。ああ、それが気になってたのね。大丈夫。まだ彼に返事してないから、金票はちゃんと残ってるよ。で、どう考えてるの？思ってたよりずっといい人なんだけど、結婚するなら悪くないかも。でも、やっぱり結婚はしたくないんだよね。じゃあ、もし彼がしつこく迫ってきて、無理やり何かされたらどうする？ありえないよ。私の性格知ってるでしょ。アモテロインご尊が来ても私が嫌ならどうにもならないよ。この話は聞き流しておいて誰にも言わないでよ。ちょっと何するの？店長4義尊が来てもどうにもならないって言ってたよね。それならどうなるか見てみよう。もし本当にしつこく迫ってきたら、無理やりされたらどんな反応するのか見てみたいな。なるほど。君はそういう反応なんだね。なんで続けないの？再相遇一下，像找到了一束光，是笑是泪是他，一字一句刻画，命运的羁绊，让我们注定相伴，是爱是恨是他，一切让我念念不忘。もうこの辺で、そろそろやめとこうか。キス、なかなか上手だったし、銀鏡、もう2枚あげようか。ほんと金に目がないことな。銀票を2枚もくれるなんて。俺のこと、ちょっとは大事に思ってるってことか。いいよ。今すぐ誰かを変殿に行かせて、きれいに掃除させて。中にネズミがいるから。え？嘘。はぁ、なんか違うよね。私がお金出してる側なのに、彼って紐なのに、なんで私が彼の世話してるんだろう。そうだら。旦那様、寛義は最近偉そうになって、護衛付きの男まで作ったなんて。もう、どうにもできないわ。ああ、家のお金は全部あの子が握ってるから仕方ないな。数日後、宮廷で花見の宴が開かれる。茶宮家は毎年お茶を献上してる。今年は監視が行くんだ。お父様、どうして私を行かせてくれないの？もしかしたら偉い人に気に入られるかも。そしたら…商売なんてわからないだろ。言っても無駄だ。はあ、行くことを相談してみなさい。彼女がいいって言えば一緒に行けるんだ。つまりお父様は、私が彼女にお願いしろってこと？おや？珍しいね、お嬢様。仕事の視察ですか？聞いたけど、数日後、宮廷にお茶を献上しに行くんだって。私、あなたの妹なんだから、宮廷に連れてって、ちょっと見学させてよ。別にいいでしょ？私は商売しに行くんだから、あんたの婚活のためじゃないよ。あんた。おんちらず、うちの母さん、あんたのこと何年も育ててきたのに、こんなちょっとしたことも手伝ってくれないなんて。そうよ、恩知らずだけど、それはどうしたの？それで？だから何？あんたってば、これ以上騒ぐなら、人を呼んで追い出すよ。お嬢様、大変です。急いで街中の掲示板を見てくださいよ。何事なの？
行こう。哎呀，这怎么是这样？真没想到自己是这样的。ほら来たぞ。やつこが来たぞ。全部あいつのせいなんだよ。何があったの？鈴木店主？お前が財務大臣の娘さんに逆らったせいだよ。ほら、こうなったじゃないか。この通りの店、全部税金上がるんだぞ。増税だって？そんなことしたら天罰が下るに決まってる。お嬢ちゃん、朝廷が庶民にとっては神様みたいなもんだよ。わざわざそんな人を怒らせなくてもよかったのに、よりによって財務大臣を怒らせるなんて。もうほんと呆れるわ。経営が得意って自信満々だったよね。今度は財務大臣まで巻き込んじゃって。余計なこと言わないで。税金が上がったら、茶飲み屋家みんなが迷惑するんだから。じゃ。むしろ都合がいいじゃない？その時は家に戻って父上に報告するわ。父親が大事にしてる茶飲み屋家の財路を握る娘がこんな大きなヘマをやらかしたって。その時は私が宮中でお茶を献上する役目になるのよ。まったく、バカだ。嘿呀，你说这怎么办？花見の矢tageがなければ、まるで外を家みたいにしてるんじゃないの？説明しなさい。お前とあの庶民の娘、一体どういう関係なの？無双が言ったように、世は彼女に心を寄せております。とんでもない。あなたはアマテラス院ご尊なのよ。感情を遊びみたいに扱うなんて許されない。あなたは分かってる。あなたの高級にはいつも多くの目が向けられているのよ。だからこそ、こうしているんです。国を治めるのはアナテラス院ご尊の務めだ。でもその前に、自分の人生は自分で決めたいんだ。それに、高級なんてただの権力や利益の表れに過ぎない。そんな感情なら、世はいらない。まあいい。お前の気持ちは分かった。でも、あの庶民の娘を、私の前に連れてきなさい。花見の宴で、彼女も来ます。安藤様がひどい目に遭っています。花見の宴にも行かせてもらえず、取り仕切る役目も外されたみたいです。なんだって？看護、矢野川大臣の令状を怒らせるなんて、家の商売を全部台無しにしたぞ。私、何もしてないよ。向こうが先に手を出してきたの。私はただ自分を守っただけ。たとえ向こうが先に手を出してきても我慢できないのか。あちらは柳川大臣の令状だぞ。お前は何者なんだ。俺は思うに茶飲み屋家をお前に任せたらそのうちダメになるぞ。今日からもう何も仕切らなくていい。月、数時後の花見の宴でお前が行ってお茶を出しなさい。はい。お父様。我慢しろってこと？お父様。じゃあ、私が殴ったらどうするの？それも我慢するの？この親不孝者。天茶言語尊語臨場。天長院、依存？まさか伊藤が茶母に来るなんて。まずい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 あって。頭を上げよう。世がここを通りかかったとき、矢の中が随分騒がしいのを耳にしたが、一体何があったのだ？義尊、恐れながら申し上げます。私の娘が財務大臣の令状に粗相をしてしまい、家の商売にも影響が出ました。今、娘を叱っているところです。義尊にお恥ずかしい姿をお見せしてしまいました。野川大臣の令状に逆らったのか？今日、八奥川大臣が町の税を上げると発表しました。しかも、うちの娘が粗相をしたせいだと、理由まで書かれていました。七川警府。なんてずうずうしい奴だ。税を上げるのは七川大臣の命令だろ？なのに、なんで彼女に非難を向けるんだ？お前たちにとって、本当の主はおまか？それとも、柳川大臣か？恐れ多くて、ミソ、お助けください。ミソ、どうかお許しください。店長よ、以前も知ってたんだ。債務大臣のやり方。やっぱり良くないよね。てっきり同じグループかと思ってた。お前が茶飲み屋完治か？はい、私です。ご尊が私のことをご存知なんて。茶飲み屋家の噂は前から聞いている。商売が上手な女性だと聞いている。近いうちに宮中でお茶を献上するときも。君が行くのだ。はい。はい。証人の娘、九子でございます。こそに目をかけていただけるとは、九子にとっては光栄の極みです。うん。お父様、私が行くって言ってくれたじゃないの。
ただ、茶飲宮吉子もなかなか優秀な子でして、もそこにカ子と一緒に行かせていただくことはできませんでしょうか。許さぬ。はい。ねえ、お父様。なんか、五尊の声、どこかで聞いたことがある気がする。文治様、今日、お尊子に会えたよ。いないの？お嬢様。文治女家様は最近、実家に帰省してるんですよ。机の上に手紙を置いていきましたよ。どこがんなのに、字がこんなに丁寧で綺麗だなんて。桂花ケーキ。お嬢様、まさか文之助様がこんなに優しくしてくれるなんて。身分さえ違えば、本当に素敵な旦那様になれたのにね。惜しいな。あの花、すごく綺麗だわ。クレナ様、彼女って、モソに気に入られた商人の娘なの？今日、花見の宴にも来てるなんて、もしかして、モソが彼女を高級に迎えるつもりなの？感情。なんでここにいるの？すみません、獅子野様。すみません、ムドノ様。アマテラス院ご尊とのお命を受けて、お茶を献上するよう選ばれた商人です。くしてるくせに、塩らしいふりして、アモテス王院ご尊に呼ばれて宮殿に入ったくせに、自分に都合のいい言い訳までして。親切に言ってあげるけど、昔から義尊って冷たいものよ。今は義尊に気に入られてるかもしれないけど、ずっとそのままってわけじゃないからね。副長とか寵愛とか、何の話？意味わかんない。誰にとぼけて見せてるの？ここは御苑よ。あなたの汚らしい茶宿は違うのよ。誰を汚らしいと言ってるの？もちろんあなたよ。詳しい商人。風情。クレナ様、ここは御苑ですよ。ここで騒いでいると、ちょっと場違いですよね。あんた誰？講義官です。雲川ナバラマザと申します。講義官ごときが、私に口貸しできると思ってるの？私なんて大した立場じゃありませんが、アモテラスイニーチの静けさのために、私が口を挟んでもいいんじゃないですか？クレナ様、あの人はご尊が特別に抜擢した人だから、あまり争わない方がいいよ。そうですね。あんな商人女と関わるなんて、本当に格が下がるわ。花見家は私が仕切ってるし、報復するチャンスはまだまだあるから。行こう。竜也様、助けてくださってありがとうございます。大丈夫です。せっかく御苑に来たんだから、ユク様、気にしないでくださいね。寛義様はこの後何をするんだろ竜也様、よかったら一緒に花を見ませんか？う。もちろん、喜んで。どうぞこちらへ。ありがとうございます。竜也様。天上ユン義尊。私たち、フォン議官よりちょっと遅れただけですよ。そんなに怒らないでくださいね。君だったら、怒らないのか？法議官の方がちゃんとした理由がありますから。どんなことがあっても、絶対に彼女に良い印象を残したい。せめてもう犬ごそくなんて呼ばれたくない。あユウは今日は朝友良が忙しく、疲れて顔がやつれているので、顔を隠して出席した。今日は花見の宴だ。みんな、存分に楽しんでくれ。はい。新しいお茶が評判みたいだね。岡も飲んでみませんか？それは良いわね。従者よ、茶を献上せよ。はい。民の娘、茶飲宮キーツが、アマテラス王にご尊とご様に拝謁いたします。茶飲宮家のお茶は長い間名声が高いわね。
それをミカハに献上しなさい。はい。冷やし茶のはずなのに、なんでカップこんなに熱いの？サンジ、もし午前で失敗したら、たとえゴソンがあなたを気に入ってても無駄よ。ウパ様がちゃんとお仕置きしてくれるから。どうしたの？ミカ様にご報告いたします。このお茶は意図的に入れ替えられたものです。誰がわざわざあんたのお茶なんて取り替えるのよ。あんた礼儀も知らないんじゃない？言い訳してごまかそうとしてるんでしょ？私は決して嘘など申しておりません。岡様とご尊、どうかご明察ください。社報を見てこい。異常がないか確認しろ。はい。義尊、私はカンシ様とご縁がありまして、彼女がとても正直な人だとよく存じております。恋に嘘をつくようなことは絶対にありません。なるほど。君は彼女のことをよく知っているのか？まあ、理由は、イズコ様は私の婚約者ですから。そんな話があるなんて。ユクスコとリュウガ様が、いつそんな話になったの？ハンガーは人妻なのによくもゴソンに色目を使うなんて。ほんとずうずうしい女ね。今の話、本当なの？まだ正式に迎えていないのだから、雲川龍河での発言には十分注意しなさい。はい、ミソさん、どうかお許しください。この宴会をしているのは誰だ？クレノよ。地蔵様、お答えします。私は、この件について何も知りません。ごちそうさま。理想様、総裁が茶房の机の下で効能を見つけたよ。いえ。これは君のものか？クレノ、お前！お父様、どうかお許しください。私めは、あの商家の娘が、口が生意気なのが気に入らず、少し懲らしめてやろうと思っただけです。もう二度といたしません。パンギ。どうしたい？クレノ様が私を陥れようとしたのなら、じゃあ、クレノ様に、自分で用意したその茶壺のお茶を、みんなに注いでもらいましょう。アンゴ、なんで私がそんなことしなきゃいけないの？ヨが、彼女にその権限を与えたんだ。意義があるのか？二人とも下がれ。はい。待ってなさいよ。望むところよ。楽しみにしてるわ。モカにちゃんと説明しなさい。茶飲みや、キュウチこと軍川法務官のこと、結局どうなってるの？彼女は確かにグーガー龍が婚約者です。まだ正式に結婚していません。まさか、他人の奥さんを奪うつもりなの？彼女の結婚は、茶飲み家が押し付けたものです。彼女は雲川龍馬にその気はありません。これ以上言うな。茶飲みや、カンチコと関係してるのはまだいいけど、まさか、家庭を持ってるなんて。あんた。彼女は雲川龍馬と結婚することはありません。いずれ、世のものになるのです。これは世のことです。モカにはご心配なさらずとも結構です。本当に罪深いわ。今日、ニューガ様が助けてくれなかったら、本当に柳川、黒野にやられるところだったわ。どうやって感謝したらいいかわからない。当然のことです。ねえ、僕たちの結婚のこと、どう考えてる？私。簡素様。どうかしましたか？お侍さん？予算が龍銀殿へお召しです。龍言殿？ご尊のメドンじゃないの？支店？やばい、犬ごそに狙われたんじゃないの？モサブライさん、龍銀種で合ってますか？おや、雲川法技官さん、そんなに心配しなくても。園長院、イツォンはお茶好きなんですよ。歓喜様とちょっと、お茶の話をしたいだけなんです。なるほど。やっぱりそうだったんだ。今日、アマテラス院ご尊と初めて会ったばかりだし、モサムライさん、案内をお願いします。
承知しました。これ、ちょっとだけ削って持ち帰れたら、きっと高く売れるよね。世の皇室院子を誰が叩いてるんだ。イトン様にご挨拶いたします。楽にして。なんでそんなにうつむいてるんだ。俺、そんなに怖いか。そうじゃなくて、ミソン様、顔を隠してるから、私にはどんな顔してるかわかりません。じゃあ、もっと近くで見てごらん。いや、いいです。顔を上げて。なんだか、ビソン様の目って、どこかで見たことがある気がする。何を考えてるの？何も考えてないです。ミトン様のかっこよさに惹かれただけです。ミト様、お茶のことを聞きたいんじゃなかったですか？先にその話しませんか？世のそばへ来い。え？ミソン様、何するんですか？私は夫がいる身です。まだ正式に嫁いでないよな。まだ正式に嫁いでないんだろう。今夜はここに泊まって、俺のそばにいろ。それのどこがいけない？それは、私とクンガーホーギカーは、深く愛し合っていて、ずっと一緒にいると約束しました。もう二人は恋人同士です。本当か？嘘をついたら、ゴソンを欺く罪になるぞ。命を落とすことになるからな。本当だよ。私はずっと愛に誠実だった。もう雲川法義官だけと決めた。これからは彼だけを愛して生きていく。彼女は死ぬ危険を冒してまで、嘘までついて、俺と一緒にいるくらいなら、ってことか。じゃあ、もしヨがしつこくつきまとって、無理やり手に入れようとしたらどうする？さて、ちょっと見せてもらおうか。もし本当にしつこく迫ったら、無理やり奪ったら、君はどうするんだ？そのセリフ、前にも誰かに言われたことがある。その時、私がどうしたかというと、何だったんだ？当たり前でしょ。ぶん殴るよ。やめて、下ろして、何するの？さっきの場面、なんか見覚えある気がする。こんな時でも、文之助様のことが頭に浮かぶなんて。ちょっと待って、もしかして、本当に好きになっちゃった？ミトン様、やめてください。こんなのダメです。どう？まだ文之助様のことを考えてるの？考えてないよ。じゃあ、今誰のこと考えてるんだ？私、ちょっと色気づいてるけど、イソン様もなかなか美形だし。でも、もし私が宮殿に入ることになったら、文之助様はどうなっちゃうの？他の男のことを考えてる。他にも男がいるの？え？じゃあ、もう正直に話すね。私、南空路で面白を囲ってたの。その人、すごくイケメンで、私にもすごく優しくしてくれて、知らないうちに、もう彼のことが好きになってた。
さっき黙ってたのは、ちょっと後ろめたいことだから、イソン様には知られたくなかった。でも、イソン様がここまでやったから、こんなことまでされたら、もう隠すのやめるよ。よし最高だイソン様、頭大丈夫？私、目の首を囲っているだけなのに、なんであんなに嬉しそうなの？アンゴちゃん、もう行っていいよ。本当に言っていいの？行っていいよ。富士訓山龍河です。ミソン様、お目通りを願います。何してんだ？バレちゃう。急いでベッドに隠れなきゃ。クモちゃん龍河に興味ないなら、なんで浮気を疑う話になるんだ？まだ彼との結婚を断るか迷ってるのに、もし彼に私がゲリソツの寝室から出てくるのを見られたら、ちょっとまずいよね。結婚のこと考えてるの？おめくびのこと好きなんじゃないの？結婚は断ろうかと考えてるの。竜也様は優しいし、条件もいいし。でも私、彼のことを好きになれないんだ。多分、やっぱり、自分で捕まえたいものの方が好きかも。じゃあその面首に早くちゃんとした身分を与えていいね。普通ならアマテラス院御尊は慌てなくて、Nガンガンが焦るものなのに、私の場合はなんでおむしびが落ち着いてて、N御尊が焦ってるの？天朝院義尊、湯間に参りました。そんなに急いで来て、読むに何の用か？天朝院義尊のいつもの上着、どこに行ったんだろう。もしかして。今日は幹事様のことで参りました。今日が初めての見合いりで、ちょっと慌ててしまって、もそに冷められないか心配で。そんなに急いで世のところに来て、それだけのことなの？正直、イソンが茶の話を口実にして、クコ様に変なことをしないか心配で。例えばどんなことですか？銀装もご存知のはずです。彼女はすでに家庭を持つ女性です。一人で幻想の人に来るのはよくありません。それで雲川龍河殿は世が彼女に何をするとでも思うのか？私めには分かりかねます。ですので、この目で確かめたく参りました。雲茶は龍河で。神戸様ならもうとっくに出ていたよ。ここには君が探している人はいない。下がれ。失礼いたします。はあ、びっくりした。うわ。どうも。偶然ですね。丹後様、まだここにいたんだね。要はてっきり、もう帰ったと思ってたのに。私、ただ、この宮殿の屏風の模様が、すごく珍しいなと思って。それで、ついじっと見てしまいました。なるほどね。ユク様って、本当に変わったセンスですね。ええ、そうです。じゃあ、ご尊、もう話し終わったみたいですし。それじゃあ、私たち先に行きますね。待て。ギッツォン、さっき私に帰っていいって言ったんじゃないですか？世の屏風を弁償しなさい。ニューヤ様、このことは自分で何とかできますよ。要するに、ちょっとお金を払うだけですし、別に気にしてないよ。看護様、お気をつけて。天朝院、いつ？この宮殿のものって、一体、いくらするんですか？うちのチャポの1年分の売り上げで足ります？2年分でもダメ？足りない。じゃあ、どうしよう。もしよかったら、その布、拾って縫ってあげますよ。ユウは、お前がお金を払えば、それで片付くと思ってたんだ。でも、君は、
そんなお金払えないよ。店長員一さん、私を撃っても、それでも無理です。じゃあ、世に売り飛ばすか。世に身を捧げてみろ。天井ユン、イザン。さっき、おもしびの席を作れっておっしゃってましたよね。でも、そうしたら、おその席がなくなっちゃいますよ。身分なんていらない。じゃあ、ミソンは進んで私の男の側室になるの？ギツンって、そんな変な趣味があるなんて、マジで変態すぎるでしょ。夢見てんじゃないよ。私、ギさん、何も言ってません。何も聞かなかったことにしてください。何してるの？天井ユン、イザン。その玉のペンダント、私がメラ首にあげたやつと、白玉のやつ、そっくりですね。全く同じだ。見間違えたんじゃない？でも、私の翡翠の飾り、絵師に特別に作ってもらったんです、妄想。ちょっと、見せていただけませんか？つまり、世があなたの愛人ってこと？そんな意味じゃないです。それなら、勝手に決めつけないで。じゃあ、おそん、さっき身を捧げろって言ったけど、まだそのつもりですか？君の性格が面白くて、ちょっとからかっただけだよ。びっくりして死ぬかと思った。やっぱり本当に3番目が好きなのかと、そんな趣味があるのかと思ったよ。それで、モソン様、あの屏風はどうなるんですか？これから慶中のお茶は、茶の宮茶舗が仕入れることにした。ただし、君が自分で宮中まで届けてくれ。そうすれば、屏風の件は帳消しにする。そう。これ、ガチじゃないですよ。むしろご褒美だよ。ソン様、自分で届けろって言われても、寝てでも、いだずばいてでも、こともんでやっちゃいますよ。めっちゃこびてる顔。リソン、褒めてくれてありがとう。じゃ、賠償しなくていいし、大きな商売もゲットできたし、今回めっちゃ儲かった。やっぱり、この女を手がつけるには、金の話しか通じないな。ニツコ、ほんとクズだわ。まさか幻想に交渉に選ばれるなんて。なんで幻想はあんな女をそこまでかばうの？そういうことなら、お嬢様、あの人と正面からぶつかるのはやめましょう。ありえない。あの女にみんなの前で恥をかかされた。この恨み、絶対に仕返ししてやる。誰かを使って彼女の商売をしっかり調べさせる。それを広めて京都中に知らせてやる。彼女が二股をかけてる。シリカル女だって。これで、その時は父上に朝廷であの女を糾弾させて。そうすれば、あいつの名声も将来も全部おしまいよ。さすがです、お嬢様。アンズ。もし世間の人みんなが君のことをあれこれ言い始めたら、もそんでも君を守りきれないよ。戻ってきたの？親に会ってすぐ帰ってきたよ。聞いたけど、イク様。今日、宮殿でアマテラス院ご尊に会ったんだって。はぁ？看護さんはどう思う？アマテラス院ご尊ってどんな人？あいつってね。ろくでもない人だよ。頭いかれてる変態だよ。さっき大きな商売を任せたばっかりなのに。茶の話をしようって言ってきたのに、部屋に入った途端、いきなり抱きついてきて、強引に攻め待ってきたの。好きって言ってごまかしたから、危なかったよ。つまり、好きって言ったのって、ただの言い訳だったの？好きに考えて。どうせあのアマテラス院ご尊は、まともな奴じゃないから。天長院。ミゾンから何か得したことでもあった？慶中の茶葉の供給を私が任されることになったの。これでかなり稼げそうだよ。でもね、うちの茶の宮家の茶葉はもともと美味しいし、今トロフォーにご尊なんて関係ないよ。そうだ、その玉の飾り、ちょっと見せて。あの犬ご足のとそっくりじゃない？私が確かめるから。今日は持ってきてないよ。嘘でしょ。見せてよ。ねえ、お願いだから見せてよ。もしかして、俺にまで無理やり迫る気なの？何言ってるのよ。恥ずかしくないの？看護様。今は君が俺の上にいるんだね。へえ。そんなの関係ない。
その玉はどうしたの？前にも言ったけど、それ、思いの印だよ。家に帰って母さんに渡したよ。彼女の抜け目なさを考えると、ずっとこの玉を身につけていたら、遅かれ早かれ、ボロが出るだろうな。へえ。まあ、いいや。どうせあんたがアモテロインご損なんてありえないし、私の見間違いだったのかもね。神貴様。俺って、アモテラスイに偽装に似てると思う。さあね、仮面なんかつけてミステリアスぶってるし、ブサイクなんじゃない？だから人前に出られないんでしょ？それに、君は私が大金を払って手に入れたんだからね。この世で君と並べる男なんてほとんどいないよ。看護様が俺を囲ってから、おめくびらしいことって、まださせてもらってないよね。洗濯して、ご飯作って、水汲んで、薪割って、家の中片付けて、茶穂でも手伝って、それくらいやるのがあんたの役目でしょ？それって使用人がやることだろ。ってことは、私と、大人のこと、したいの？あんたが望んだら私が答えてあげると思ってるの？上下の区別もつかないの？今日はすごく疲れてるの。自分で何とかして。もう、お湯沸かして、お風呂に入るから。わかった。まったくもう、おめくびに支持されるスポンサーなんてありえないよね。やっぱり私が主導権握るべきでしょ？哎呀，这写的什么呀？这不是吧？是呀，这个苏掌柜真是啊，就是啊，没想到是这样的苏掌柜。茶飲み屋店主ってさ、なんでだらしないの？店主が死んだらすぐに再婚したんだって。男と何人も関係があるみたいよ。見て、この張り紙にも書いてあるよ。あの人、南風楼によく行くんだって。絶対に寂しさに耐えられないタイプよね。走吧。誰がこんなひどいことをするの？わざと如意様の評判を落とすなんて。何が悪口なの？みんな本当のことだよ。看護様の評判が台無しになっちゃってるよ。私が悪いんじゃない。悪いのは、こんなバカな決まりだよ。看護。この出来損ないの親不孝者め。ぶっ殺してやるぞ。前に一度殴られたよ。もう二度と殴らせないから。もっと早く、お前なんか叩き殺しておけばよかった。男と遊び回って、京都中に知れ渡ってしまった。茶飲み屋家の面目が丸つぶれだ。どうやって世間に顔向けできるんだ。結婚から逃げたんだ。私は独身だよ。じゃあ、南空楼に行って何がいけないの？お前、不動なんて犬にでも食わせたの？私が分かってるのは、女のルールなんて守ってないけど、欲しいものは全部手に入れてるってこと。私に分かるのは、私は女らしくなんてしないけど、でも、欲しいものは全部手に入れてる。気持ちが悪いくせに、よくそんなこと言えるわね。茶飲みお茶舗の年間1万両の売り上げは私が稼いだものよ。皇室御用商人になったのも私のおかげ。私の努力には知らん顔して、みんなに責められてる時は平気で私を裏切るのね。茶飲み屋、主人、私のおかげで食べてるくせに、私が言うこと聞かないのが怖いんでしょ？母のことが頭に浮かんだから。母が亡くなった時、あなたは茶飲み屋茶舗を自分のものにして、私、長女をずっと押さえつけてきた。母さんがあの世で全部知ったら、命を取りに来るかもよ。じゃあ、どうしたいんだ？今後一切、茶なりお茶舗に二度と足を踏み入れないで。もし破ったら、あんたが紐生活してること、街中に言いふらしてやるから。今すぐ、出て行け。看守様。幹事長大丈夫？平気よ。優雅様。どうしたの？今朝の朝儀で、柳縄大臣が監視様のことを問題にしたんだ。噂を利用して、御卒に、皇室御用商人を変えるよう進言したよ。野川大臣が？予想は何かの？義尊区はこう言ったよ。以上のことから、どうしても茶飲み屋家は皇室御用商人にふさわしくないと考えます。義尊、どうかよくお考えください。野川大臣、余がどの茶を選ぶかまで口を挟むつもりか？恐れ多くて、とてもできません。茶飲み屋家の評判があまり良くないので、皇室への世間の印象に響くのではと。
心配しております。そんな噂、組に関係あるのか？ミソンが影響を受けていなければ、それで十分です。この噂が広まると、キーク様にとっては困るよ。キーク様、いっそ、私と早く結婚しませんか？噂を止めましょう。ご好意はありがたいですが、でも、こんな馬鹿げたことであなたと結婚するなんて無理です。自分のことは自分で何とかするから。うん。あるの？太鼓とバチを持ってきて、一発でっかいことやるよ。はい。お父さん、今朝の朝廷でアモテラス院御尊がどんな反応だった？偽装は全く動じていなかったよ。アマテラソ院御尊は、茶宮忍子の過去について何も言わなかったみたい。偽尊は何を考えているのかわからないね。いっそのこと、茶宮カーチ子を早めに保義官と結婚させた方がいいと思う。そうすれば、ご息がもしカーチ子に惚れても、官家の妻を奪うなんて恥知らずなことはできないはずだ。それはいい策ね。すぐに人を手配して準備させるわ。うん。みんな、ちょっと聞いて。あれ？あの未亡人じゃん。彼女の噂は京都中に広まってるよ。よく恥ずかしげもなく街に出てこれるね。そうだね。就是怎么还敢出来呀？どうやら私のこと、もう気づいてる人がいるみたいね。私は茶宮キイコです。茶宮茶舗の跡取り娘でもあります。そして京都で史上初めて15歳で京都一番の豪商の称号を手にした女です。頑張ってきたのは自由に生きるため。京都の女性たちの手本になりたかったからだ。でもあなたたちは女の役割なんてものを押し付けて私の自由を奪おうとする。全国の女性に聞きたい。自由に生きることはできないの？也对啊。でも、女性は低粛でいるのが昔からの決まりだよ。ずっとそうだったし、それでいいの？私の人生だよ。昔の人たちと何の関係があるの？でもカフなのに南空路に行くなんて恥ずかしくないの？最初の結婚はまだ嫁ぐ前にお布が戦死したの。だから私は未亡人になった。二度目の結婚もまだ正式に嫁いでない。式もやらなかった。自分のために生きてるだけよ。それのどこが恥ずかしいの？もし女性がみんなあなたみたいに自由に振る舞ったら世の中がめちゃくちゃになっちゃうんじゃない？全国の女性に聞きたい。私の女性に自由に生きたい？それとも決まりを守って誰かに従うだけの存在になりたいの？その通り。は？天朝元魚尊魚到来。天朝元魚尊麻酔麻酔麻麻酔麻。茶宮者、茶宮、クワコです。アモレホにご尊にお目にかかります。もういい。立ってよい。要は思う。カチカは率直で経営の才も優れている。女性として並外れた才能を持っている。京都の女性たちの手本だ。彼女なら十分務まる。彼女は京都の女性の模範だ。その名にふさわしい。これから先、京都で茶宮家を軽々しく口にする者は、公子とみなす。はい。天朝ユニさん、ありがとうございます。天朝院、ユソン、感謝します。空母様のために、かばってくださって。彼女はもう自分でお礼を言ったぞ。雲川殿、また余計なことしに来たのか？看護様の将来の夫として、それが当然です。ゆうやさん、本当にいい人だけど、正直すぎるよね。陳謝の私事には、要は関わらない。でも、雲川殿分かっているだろう。お前が結婚できるかどうかは、世の一言で決まる。天朝院、イソンのお考えは、空母様を雲川家に呼び出せるのは、許さないってことですか？看護様、彼に嫁ぐのか？天朝院、イゾン。桃朝院、イゾン。空司様はまだ迷っています。ですが、決着がつくまでは、表周囲イソンには空司様と距離を保っていただきたいです。雲沢殿、私に指図するつもりか？そんな気はありません。でも、簡単には譲りません。雲沢殿、一つ言っておくぞ。久津子様はあの日、私にもう好きな人がいると直接言った。それに、その相手はお前じゃない。歓喜様、本当なのか？サンゴ様、本当に？そうです。
龍河様は優しい方です。でも、もう好きな人がいるんです。アンディ様。自分の意思で言ったんですか？そうです。じゃあ、あなたの好きな人は誰なの？私の恋人です。南空楼の男の人です。男の人って？そうですか。イーク様の選択を尊重します。もし機会があれば、その男の人に会わせてもらえますか？どんな人が好きなのか気になるので。じゃあ、また今度ね。茶の宮茶舗の仕事があるから、じゃあ、先に行くね。じゃあ。店長員、既存。先に退出させていただきます。門司主よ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 いる？どうしたの、いちこさん。どこ行ってたの？クイファー語を買ってきたよ。文術様、真剣に聞きたいことがあるの。どうぞ。もし私があなたと結婚したいと言ったら、結婚してくれる？もし私があなたと結婚したいって言ったら、結婚してくれる？アンギ様、それはどういうことですか？今日、龍儀屋様が私にまた結婚を申し込んだ。アモテラス院義祖もそばにいた。だから、答えを出さざるを得なかった。答えは？好きな人は、あなたなんだ。今度は冗談じゃない。本気だよ。突然すぎるって思うかもしれないけど、前は、ずっと自分の気持ちを確かめてた。なんとなく、男かたらを本気で好きになるのは、リスクが大きいから、認めたくなかったし、認める勇気もなかった。でも、龍河様に聞かれた時に、その時初めて気づいた。もし誰かと結婚しなきゃいけないなら、結婚するなら、あなたがいい。それで、僕のどこが好きなの？まあ、あなたはいつも昼まで寝てるし、めちゃくちゃ怠け者だけど。じゃあ夜明け前に急いで戻って、朝の政務に出て、まだ寝てるふりをしたらどう？甘い言葉も言わないし、よく私の言うことを聞かないし、肝心なことを間違えたりするし、家のことを頼んでも、いつも適当に済ませるし。君さ、俺のこと本当に好きなの？それともこの機会に、ただ不満をぶつけたかっただけ？私が言いたいのは、あなたって我慢できないところがあるし、ちょっと嫌だなって思うところもあるんだけど。だけどね、好きな理由に比べたら、そんなのどうでもいいの。文之助、この世界で私のことを初めて分かってくれた人だよ。あなたを利休に連れてきたその日から、この人で間違いないって思った。ふん。たかが男からのために、感触まで捨てるとはな。男眼の俺でも、あなたたちより、リューク様をちゃんと大事にしてる。それからあなたが経過ケーキを買ってくれた。特別なものじゃないけど、私の人生で初めて、誰かが私にくれたものだった。なんで私が経過ケーキ好きって分かったの？昨日の晩ご飯の時に、君が特に甘いものを好んでいるのを見て。こんなに長い間、誰も本気で私の気持ちを考えてくれなかった。でもあなたのおかげで、私は看守として自分らしくいられる。周りの期待通りの茶の宮家の長女じゃなくてもいいって。深く考えずにしたことが、彼女にとってそんなに大切だったなんて。どう？すずめちゃん。私の高い枝に飛んできてみない？俺はずっと男柄のままで、彼女の前にいるわけにはいかない。もし勢いで受け入れてしまったら、このまま男柄の仮面を被り続けることになる。彼女が俺のアマテラスイに依存としての姿を受け入れられるようになった時に、本当の気持ちを打ち明けよう。申し訳ありません。いつこ様。どういうことなの？俺はただの男狩りで、九子様とは雲泥の差がある。もし君と結婚しても、豪華な花嫁衣装を着せて、華やかな婚礼を挙げることもできない。君の人生を台無しにしてしまう。じゃあ、私があなたにしつこく迫って、無理やり奪い取ったらどうする？じゃあ、私がしつこく迫ったら無理やり奪いに行ったらどうする？ほら、キスしたいんじゃない？私のこと好きなんじゃない？じゃあ、なんで逃げるの？これは人生を左右する大事なことなんだ。僕。あら、なるほどね。お母さんが反対するんじゃないかって心配してるのね。ねえ、だったらお母さんに合わせてくれればいいじゃない。絶対気に入ってくれるよ。看護様。できれば、しばらく、
今のままの関係でいたいんだ。なるほどね。結婚する気なんてないんだ。結局お金が欲しいだけなんでしょ？違う。そうじゃないんだ。今のままの関係ってどういう意味？私のお金が欲しいだけなんでしょ？私に優しくして何でも言うこと聞いてくれるのは全部このお金のためなんでしょ？別にいいよ。無理に押し付けたりしないし。私と一緒に生きていく気がないなら、これ、持っていきなさい。これでお互い、縁を切るわ。本当に持っていくつもりなの？取ってないよ。私の気持ちをもてあそんで、私のお金まで狙ってるの？つぞどしいにも程があるわ。もう顔も見たくない。今すぐ目の前から消えて。カンソ様。僕。早く出て行ってよ。結婚する気がないなら、さっさとどっか行って、二度と帰ってこないで。お嬢様、文之助様と喧嘩したの？文女樹様なんて誰とでも寝るし、お金さえもらえれば何でもするホストよ。けど、文之助様は本当に優しくしてくれてるよ。文之助様、何か言えない事情があるのかな？だから。訳ありってこと？義父様、そんなに心配しないでください。少なくとも岸子様は義父様のこと、ちゃんと心にありますよ。口出しするな。ミソン様、お許しください。でも、私の意見ですが、カーコ様は一時的に感情的になってるだけだと思います。もしかしたら、そのうちミソン様の良さを思い出すと思いますよ。本当？何か言えない事情でもあるの？もしかしたら文之助様は重い病気でもう長くないかも。だから落ち着いてるふりをしてるんだよ。あなたを遠ざけるために。あなたを遠ざけてるんだ。じゃあ、もし彼と結婚したら、また未亡人になるってこと？ハボンニボンにはそう書いてあるよ。でもお嬢様、心配しないで。ハボンの通りなら、文之助様が元気になった時、きっとあなたに会いに戻ってくるよ。また、元通りになるよ。じゃあ、彼女はいつ世を許してくれるんだ？夜が更けて、昔のことを思い出す頃、カンコ様は、イソン様の良さを思い出しますよ。そういうことなら。じゃあ、世は宮に戻って待つ。任せて。本当に春野の言う通りなら、文之助様が今こんなことしてるのは、やっぱり私たちを悲しませたくないからなんだね。そうだよ、お嬢様。お嬢様がご機嫌なら、文之助様も一緒に喜ぶよ。わかったよ。じゃあ、今夜は南風楼で思いっきり楽しんでくる。文治漬様、あなたの優しさ、絶対に無駄にしないから。寛義様、先日、街でのあの熱いお言葉が、南風楼のお客様をなんと3倍も増やしたんですよ。いつの話？これが、キャンコ様がおっしゃった、女性も好きに遊んでいいって。じゃあ、コテや歌ができる男の人たちをすぐに呼んで、全部私の前に並べて、私を楽しませてちょうだい。承知しました。今すぐお呼びしますね。ユソン様。どうした？そんなに慌てて。カンコ様が。どうした？やっと気づいたのか。カンギ様は男の人たちと遊ぶために南風楼へ行きました。今なんて。さあさあ。今日はみんなで思いっきり楽しもう。へい。またお前か。何やってるんだ。早く出て行け。早く逃げて。みんなどこ行っちゃったの？なんで歌うのやめちゃったの？
酔っちゃったのかな。なんでこの男柄を文之助様だと思っちゃったんだろう。そこのお兄さん、なんだか昔知ってた人にそっくりだね。看護。なんかこの場面、見覚えあると思わない？あんた、男柄のくせになんで私の名前を勝手に呼ぶのよ。誰かいないの？このすとししい男柄を外に連れてって。どうした？天茶言語村。どうか、少し身を隠してください。はぁ、せっかく新しく仕立てたばかりなのに。あんたが、あの人に似てるから。私が、今日は命拾いさせてあげる。こっち来て。あんた、好きって言って。そしたら、銀鏡1枚やるよ。看護。銀票なんていらない。好きって言ってもいい。なんか違うよ。全然似てないし。その文之助様はさ、銀票もらうのがめっちゃ早いんだよ。いつももっとくれって文句言うんだから。違うってば、もう一回やって。ちょっと、何するの？よく見て。余が誰なのかわかるか？天長雲義尊。九十にお連れしますか？それとも、利休にお連れしましょうか？はい。黙ってると、意外と美人だな。南家老に行ったはずだけど、いつ戻ってきたの？お嬢様、お目覚めですね。晴れの、卒夜、飲みすぎたかな。結構飲んでましたよ。文之助様が昨夜お嬢様を連れてきた時には、すでに寝てましたよ。モンチシュ？やあ、ユク様。起きたんだね。なんで帰ってきたの？どっか行けって言ったでしょ。じゃあ、行くよ。俺、酔いざましの湯だよ。どうぞ、飲んで。昨夜は幹事様がすごく手こずらせてくれたよ。大変だったってどういう意味？そのままだよ。まさか、私が、あなたと？私の純潔がこんな風に男の人に預けちゃうなんて。なんてこと。やだ。行かないで。ここにいるよ。やだ。ぼんやりしないで。
いつも話してるとき、みんな、いつも気が散ってるんだから。行かないで。文之助様。ここにいるよ。おやすみ。幹部様が残ってって言ったんだ。俺が勝手に残ったわけじゃないし。それに、目主として、ちゃんと仕事しただけだよ。もういい。もうこれ以上言わないよ。毎日私と過ごしながら、そんな大きな秘密を抱えてるなんて。考えると、きっと苦しいよね。看護様、今の話はどういうこと？もう芝居はやめていいよ。もう全部知ってるよ。それってどういう意味？やっぱり、ずっと思ってたけど、君っていつも普通じゃないことばかりしてるよね。全然普通の男遊び人には見えないし。そういうことか。これで全部説明がつくね。神様、どういう意味か教えてもらえますか？それとも、3、2、1で一緒に行っちゃう？彼女にはもう見抜かれてるな。ならもう、隠さなくていいな。よし。3、2、1。君、重い病気なんでしょ？もうダメ。実は、あなたに答えよ。どうするの？今なんて言った？たとえ重い病気でも、私のそばを離れないで、一人で隠れないで。この私、京都一番の豪商の娘なんだから、一番の名医だって呼んであげられるよ。一体何をそんなに心配してるの？病気って？医者って？君は重い病気だから、昨日みたいに、わざと私が君を追い出すように仕向けたんじゃない？そんなこと、誰が言ったんだ？春野の話本って、いつもそういう話なんだよ。ナボンはほどほどにしなよ。ねえ、もし本当に重い病気じゃないなら、私には全然思いつかないよ。どんな理由が、君が私みたいな高嶺の花を離れるなんてさ。看護様、お目にかかります。あなたは？ヨカオディの従者です。黒野様から伝言を預かっています。邸宅でお会いしたいそうです。クレノ様？私を誘ったの？クレノ様が私を誘うなんて、これは狐が鳥に念がするようなものだね。私とクレノ様はずっと仲が悪いのに、なんで急に誘ってきたんだろう。私が柳川邸に行くの？クレノ様が、雲の法義官もご一緒だと申しておりました。お二人で誤解を解きたいだけですので、ご心配なさらず、余計なことは考えないでください。竜也様も来るなら、まあ、行ってみてもいいかな。もう戻っていいよ。知ってるって伝えて、後で行くから。かしこまりました。私の顔を立てるために呼んだのに、なのにさ、仮面なんてつけて何よ。柳川邸って、あなたの馴染みのお客さんでも呼んでるの？ヤカワディの女性たちにじっと見られると、ユコ様が嫌がるからさ。胸触れないでよ。歓喜様、偶然ですね。馬車を降りたばかりで、お二人が来るのを見かけました。この方は？ああ、こちらは。カンク様のメロ首です。カンク様に大金で養われてます。出会いしてます。いつも一緒にいる、メロ首です。俺は錦様のいつもそばにいる、おめ首だ。これが、君が話してた、好きな人か。ごめんね、彼。ちょっと頭が変なんだ。気にしないでね。よかったら、先に入りましょうか。歓喜様、お先にどうぞ。どうぞ。歓喜様、お先にどうぞ。どうぞどうぞどうぞ。您请。この面首、なんか雰囲気がどこかで見たことある気がするな。先にどうぞ。先请。看護様。雲川法義官。お久しぶりですね。こちらは？俺は看護様の面首だ。面中。そうだよ。ニノ様から連れてきちゃダメって言われてないし。社長に迷惑船を仕込んで、誘致と龍河によろしくないことをさせて、そのまま噂を広めてやろうと思った。なのに面首まで連れてきて、本当に邪魔。まあ、来ちゃったならしょうがない。あちぎく、お茶をねない。中が二つに分かれている仕掛け付きの茶壺だ。蓋を回すと、もう一方からお茶が出るんだ。七川室。一体何を考えてるんだ？このお茶、UG 茶の中でも特別なんですよ。
清子様はお茶に詳しいですし、よかったら、まず一杯どうぞ。いいよ。じゃあ、いただきますね。何やってるの？手が滑った。アンギ様、あなたの連れも礼儀がなってないよね。アキリク、あの人を追い出しなさい。ちょっと待って、クロノ様。慌てないで、私がちゃんと叱るから。四女女性様って普段はそそっかしい人じゃないのに、わざと茶碗を割ったのは、もしかして何か見抜いた？何やってるの？どういうこと？せっかく親切に最高級の竜医茶を出してくれてるのに、なんでそんなに失礼なの？飲んだら危ないかも。もしかして、何か入れたの？何をする気？ちょっと考えてみたんだけど、このお茶、さあ、人の感想を聞くだけじゃ意味ないよね。自分で飲んでみたらどう？パンジー！せっかくもてなしてるのに。あなた、チーズで招待してくれてるのか？それとも何か裏があるのか？クルノ様なら自分で分かってるでしょ？話して、何を入れたんだ？いいわ。じゃあ、はっきり言うわ。本当は、あなたと龍河が和薬風入りのお茶を飲ませて、せいぜい恥をかくだけだったのよ。でも、バレちゃったからには、もう柳川邸からは逃げられないよ。もう逃がさないよ。柳川室。よくもそんな汚い手を使ったな。私が卑怯だって？雲川なれが、私はあなたのためにやってるの。空気と未足は、前からできてるのよ。もし未足が本気で空気を手に入れたいと思ったら、あなたじゃ絶対に叶わないわ。私は未足が欲しいの。あなたは空気様が欲しい。二人で手を組めば、どっちも得するわよ。ゆうや様、彼女の話なんて信じちゃダメ。こんな卑怯なやり方でカーコ様を手に入れるなんて、俺は絶対にやらない。カーコが誰を選ぶかは彼女の自由だ。俺たちには関係ない。法義官様って、本当に清廉潔白なんだね。どうせ誰も協力しないんでしょ？じゃあ、この柳川邸に死ぬまで閉じ込めてやるわ。ご尊に言いつけてやろうか。ご尊に裁かれてもいいの？七川ではどこもかしこも英詞だらけよ。どうやって偽装に報告するの？それに父は二代に仕えてきた重臣よ。商人の娘ごときが、偽装が柳川邸に手を出すと思ってるの？もう無駄話はしない。あちぎく。あの三人を牢屋に連れて行きなさい。知恵目が戻るまで待ってなさい。あとは、父上の裁きに従ってもらうわ。承知しました。世の中って本当おかしいよね。汚職官の娘のくせに威張ってるなんてさ。俺が悪かったな。柳川クレムを信じてしまった。本気で誤解を解きたかったんだ。でも今はこの屋敷の中だし、やっぱり外に知らせるのは難しそうだね。俺に一つ策がある。柳川大臣は汚職官なんだから、いっそ俺たちで柳川邸を丸ごと押収しちゃえばいい。いっそ柳川邸を直接家宅捜索しちゃえばいいんじゃない？正気なの？うちらアマトスインご尊じゃないし、柳川大臣の家なんて絵の加える力なんてないよ。それにさ、彼らが横領したお金をどこに隠してるかなんて、どうしてわかるの？前の庭を見てごらん。柳川邸の英士が多いほど、そこが一番大事な場所ってことだよ、みんな。考えてみて。悪徳役人にとって一番大事なのは何だと思う？横領の証拠だ。でも今は、あの小さい次女に見張られてるし。竜也様、武術とかできる？子供の頃、家の執事にちょっと習ったことあるよ。何やってるの？早く行きなさい。なんてやつだ！柳川邸の中でよくもこんなことを。早く隠れて。わかった。行け！やばい、ほんと、死ぬかと思った。もう大丈夫。中を見てみよう。扉を開けろ。ちゃんと見てろって言ったでしょ？今戻ってきて何してるの？お嬢様、あの人たち、いなくなった。いません。あんた、どうやって見張ってたの？あの男の人が急に立ち止まって、惣菜所が問い詰めたら、目の前が真っ暗になって倒れちゃったの。目が覚めたら、あの3人、いなくなってた。使えない。お嬢様、装飾の金庫に誰かが入りました。今どうすればいいですか？総重入があの3人を金庫の近くまで連れて行ったんです。もしかして、キーコたちが金庫に入り込んだんじゃないかな。何してるの？早く動きなさい。早くお父様を邸に呼び戻して、あの3人を捕まえてこい。了解しました。
これ、どれだけ財産を貯め込んだの？ここにも私のお金あるんじゃない？そりゃそうだろ。私たち、これからどうする？これ全部、持ってっちゃう。これは全部国庫に収めるものだ。手続きに従って今すぐエマテロス院に報告して、その後兵を呼ぶべきだ。その後兵を派遣して柳川邸を閉鎖する。中にいるのは誰だ？中に誰かいるのか？そこに誰がいる？お前は何者だ？貴様の命をもらいに来た。軍事上様、無事ですか？影書隊を呼び寄せろ。かしこまりました。死ぬかと思った。なんでもっと早く来させなかったの？俺たちは柳川邸で単独で動いてる。できるだけ目立たない方がいい。やむを得ない状況じゃなければ無双を出すつもりはなかった。あんた、本当にただの男めがけなのか？竜也様、それはどういう意味ですか？なんだかただものじゃない雰囲気だし、歌も切れるし、護衛ですら腕が立つし。一体君は何者なんだ？今はその話をしてる場合じゃない。ここに長居はできない。ひとまず、ここから出よう。誰がここを出ていいって許したんだ？雲茶は法義官。神祖様。まさか、君たち二人が俺の金庫に入り込むとは、なかなか大胆だな。七川大臣、高い地位にいるくせに民を食い物にしてる。債務大臣なんて全然ふさわしくない。俺がふさわしくないってのか？お前みたいな若造がふさわしいとでも？アモテラソイン五足ですら、俺の柳川家には N 手を出せないんだぞ。のもない小僧が、俺に何ができるってんだ。あんた、そんなに調子に乗って、アモテラスイン護送に知られたら怖くないの？じゃあ、アモタラソイン義足がどこにいるか教えてみろ。オモタロスは一体どこにいるんだ？もともとクレノは、君たちをちょっと懲らしめるつもりだったのに。でも、残念だけどね。自分から死にに来たんだから。あんたみたいな腐った役人は絶対にろくな目に遭わないよ。お父様、この商人の娘、うるさくて私、頭が痛くなっちゃう。さっさと引っ張っていって始末しなさい。ぐずぐずしてると面倒になるから。いいよ。全部クレノに任せるよ。んだ。外に誰だ？外に誰かいるのか？まさか、五尊の影武隊が来るなんて。お前ら、いつ情報を流したんだ？まさか、五尊まで動かすなんて、影武隊までここに来させるとは。え？影武隊？影主隊は義尊専属の護衛部隊で、特別な警護を担当しているんだ。義尊本人か、義尊が指名した人しか動かせないんだ。でも、私たちからは誰も知らせてないよ。長川慶派、代を受けよ。天命により、アマテロヒン五尊の僧、財務大臣柳川慶風は、賄賂を受け、音を曲げ、人命を軽んじた罪、極めて悪質だ。お尊の命令により、脳に連行し、家の女たちは追放する。これをもって、正しく裁く。以上、ご命令を受けたまわりました。お父様、どうしよう。どうしてこんなことに。もうダメだ。連れて行け。どうした？そろそろ私たちにあなたの本当の正体を教えてくれるよね。僕が誰だと思う？ゆうやが言ってたけど、影武隊は権藤が指名した人しか動かせないんだって。金庫に向かう途中、刺客には全然合わなかったの。でも、影武隊はほんのわずかな時間で、すぐに、現れたんだ。それで？
なるほど。君の言いたいことは？それで君の言いたいことは？変な話だけど、でも、このことは、こうやって説明するしか他に考えられないよね。あなた、アマテラス院御尊に回わされた権者なんでしょ？そうよね。まあね。ほらね。やっぱり、普通の人じゃないと思ってた。じゃあ、あなたも半分役人ってことね。役人でもないし、アモテルス院御息のために働いてるだけ。文女助様、私の記憶違いでなければ、あなたはニーシ様が好きだと言っていた方ですよね。うん。今回のことで本当に感心しました。安子様が認めた方なら、お二人に祝福を、末永く一緒に、末永くお幸せに。ありがとう、龍河様。龍也様は京都で有名な若き才春でしょ？きっと、いい人と出会えると思うよ。ありがとう、ヤクソ様。ねえ、二人とも、さっきは一緒に戦った仲間だよね。この際、兄弟のちぎりを結ばない？もちろん、喜んで。ねえ、ちょうど今、マスク外してみてよ。龍河様にも素顔見せてあげて。いい？文之助様。今回はやめとくよ。せっかく龍河様が義兄弟になりたいって言ってるのに、それなのに、まだ済ました顔してるんだ。すみませんね、龍河様。彼、いつもこんな感じなんです。気にしないでくださいね。気にしないでください。また今度、ゆっくり話しましょう。急に思ったんだけど、あなたが未定だって言うし、私が前に言ったことも、全部アマテラス院御息に伝えたの？じゃあ、私が彼のこと犬御息って言ったのも、言っちゃったの？うん。どうして初めて会った時、あんな怖い顔されたんだろうって思ったのよ。結局、あんたが余計なことしたんでしょ？このクソ偽尊。本当に。急に黙っちゃったね。何も言ってないし、何も聞いてないよね。だから、実はあんたの男ションっていう身分も偽りだったんだね。うん。だから、実は他の女の人とは何もなかったんでしょ？どう思う？また私に当てさせるの？私にわかるわけないでしょ。じゃあ、私って男遊び人っぽく見える？お金好きなところは確かに似てるよね。だから、前に私を断ったのって正体を隠したかったからなの？そああ、素直に話してくれて、怒ったりしないよ。だからさ、実は、あなたも私のことを好きなんでしょ？違う？信じてくれないなら、明日、アマテラス院御尊に縁談を申し込むよ。本当に？気をつけてね。アモテラス院御尊って、ちょっと変わってるからね。あの日、あなたにちゃんとした立場をあげろって言われて、そして自分が私の男の妾になるって言ってたの。君が誤解してるんだよ。絶対違うよ。間違いなくそういう意味だよ。ねえ、アマテラス院御尊ってずっと高級を増やしてないでしょ？もしかして、ああいう変態っぽい癖があるからなのかな？もう用事がないなら、今日は早めに休んでね。わかった。先に行っていいよ。私がさっき言ったこと、アモテラス院御尊に言わないでよ。聞いてる？絶対にダメ。私は認めない。あなたは国の足なのよ。どうして商人の娘を監視様にするつもりなの？彼女は世が心から思う人です。なぜダメなんですか？あんたがこんなに勝手だと分かってたら、岡は最初から宮廷に入れる娘を直接選んでおけばよかったのに。商家出身の娘は身分が低いし、皆に認められないだろう。それに、前の花見の宴でもよく分かったわ。礼儀も規則もまるで分かってないし、皇后なんて絶対無理よ。では、古家のご意向では、彼女が礼儀や作法を身につければ、岡も認めてくれるのですか？
どういうつもりなの？簡単な礼儀なら彼女は他の人と比べても遜色ないはずです。では、私が彼女を宮殿に連れてきて1ヶ月礼儀を教えます。彼女がちゃんと礼儀を身につけたら、モパが彼女をホトにすると約束してくれますか？いかがでしょうか？よろしいわ。ミカが、今回だけ信じてみるわ。もしその商家の娘が条件を満たせなかったら、これからの高級のことは、モカが、もう二度とあなたと相談しないわ。シュルノ、文治助様って、ちゃんと縁談がまとまると思う？大丈夫ですよ、お嬢様。私たち曹操女も、文之助様は結構頼りになると思います。本当に？なんだか、いつも嫌な予感がするの。町民名です。ほら、チョコメイが届きましたよ。これでお嬢様も、もう安心ですね。天命により、アマテラス院御尊のご命令により、茶の宮家は幸運に恵まれ、皇室より恩寵を受け、特別に宮廷にて礼儀と作法を身につけることを命じる。期間は1ヶ月間とする。剣僧。もしかして私、これ穴持ちのせいでおかしくなっちゃったのかな？礼儀とか規則とか何を習うの？幻聴してるのかな？これ、カンズ様、早くお受け取りを。林女カンズ、戦時を排除いたします。も侍さん、店長よ。ヨドンはどうして私に宮殿で礼儀を学ばせるんですか？もしかして、宮中でお茶を出す侍女にされるの？私にもわかりません。全部店長ユンイツンのご意向です。ミ中に入れば、全部バンカリオになりますよ。はい。わかった。あまた師匠にご尊は、私が屏風を壊したことをまだ気にしてるんだ。婚約を口実にして、私を困らせてるんだ。お嬢様、聞いた話だけど、慶中の決まり事はすごくややこしいみたいよ。お嬢様は率直な性格だから、くれぐれも気をつけてね。これ、あんたのせいでしょ？私、ただの商人なのに、今度は宮中で礼儀なんて習わされるなんて、ほんと、全部あんたのせいだからね。店長ユン。イゾンが君の礼儀がまだ足りないって、ちゃんと教えてもらわないと僕に嫁がせられないって言ってるんだ。でも、私って別に名家の娘でもないし、もし何もできなかったら、どうしよう。それでも俺は運命に逆らう。無理やりでも君を嫁にする。本当？でも、その前に、ちょっと練習してみる。口だけだったんだね。店長院、イゾンって本当にさ、密偵に嫁ぐなんて、イゾン本人に嫁ぐよりよっぽど大変だよ。それもアマテラス院御尊の本意じゃないかもしれないね。また彼の肩を持つの？それに、ちょっと言っておくけど、アモテラス院ご尊は私に気があるんだから怖くないの？お尊後に頭に草を生やされるかもよ。怖くないよ。茶の宮家とここを比べると、ほんと全然違うね。佐藤ババア、これからの1ヶ月、ここで過ごせるのよ。そうよ。アマテラス院御尊と佐藤ババアが、クイコ様に美味しいものを食べて、快適に過ごしてもらうようにって。漁村って案外優しいんだね。そうよ。みつこともこうおっしゃってたのよ。いつこ様は、これから毎日みつことと一緒にお食事できるそうよ。佐藤ババアも初めて見たわ。みつことが女性にこんなに入れ込むなんて。私には夫がいるのに、なんで元尊と食事しなきゃいけないの？あなたの旦那様って、アマテラス院御尊じゃない？今なんでいたの？まあ、つい興奮してしまって、うっかり口を滑らせるところだった。私が言いたかったのは、あなたの旦那様は、アマテラス王にご祖作が一番信頼してる方ですよ。ゆつこ様、これはおめでたいことですね。まあまあかな。そういえば、文之助様は？普段どこにいるの？文治寺家様のこと？私の旦那様よ。思い出したわ。文之助様はね、今は別のところにいるのよ。だから、彦様、心配しなくて大丈夫よ。佐藤ババ、いつも文之助様と一緒に過ごしてたから、もうそれが当たり前になっちゃって。もし大丈夫なら、私、文之助様とまた一緒に住めないかな。それはちょっと。義尊様のおなりです！義尊様に謁見いたします。楽にしてよい。もう慣れてきた？はい、大丈夫です。お孫様、ありがとうございます。佐藤ババア、ちゃんと説明してくれた？はい、み孫様、私、口が硬いですから。ちゃんと詳しく説明しましたよ。お父様、ちょっとお尋ねしてもいいですか？私、これからの旦那様と一緒に住んでもいいですか？そんなに彼がいないとダメなのか？
彼じゃなきゃ無理なのか。うん。いいだろ。そういうことか。望み通りにしてやる。佐藤馬場、茶の馬場、茶の宮家の品をすぐに流銀店へ運びなさい。かしこまりました。看護様、今からあなたのお荷物を流銀殿へ運びますね。どこに？湯からそんなに離れてどうするつもりだ？すでに思い人がいます。依存とは慎んで接するべきかと。ご尊、お聞きしたいことがあるんですが、私たちの住まいがどうしてご尊のしどのなんですか？俺の勝手だ。本当に。マジで変態だわ。やっぱり普通の人じゃ理解できないよね。この味、覚えがある。やっぱり、御膳の御膳も、再銭楼の料理なんだね。なんでわかったんだ？本樹獣様は毎日水仙楼まで夕食を買いに行ってくれるの。私が何も知らないと思ってるみたいだけど。でもね、いつも私の好みにぴったりなの。だから気づいてるって言わなかったの。気に入ってくれてよかった。リツォン、もう一つ、磯に聞きたいことがあります。朝廷の役人に嫁ぐなら、みんなこんな礼儀のしつけを受けなきゃいけないんですか？これから宮中で過ごすことになるから、こういう決まりは普段から必要になるよ。どうして？そんなに嫌なの？私、そう思うんです。こんな毎日が続くなら、いっそ結婚なんてやめた方がいいかもって。それはどういうこと？イドン様にはご存知ないかもしれませんが、私は文之助様のことが好きなんです。文之助様の前では自分らしくいられるからです。知らなかったの。文之助様と結婚するには、いろんな決まりを守らなきゃいけないなんて。ではただ1ヶ月だけ宮中のルールを学べと言っただけだ。君の彼への愛は、たった1ヶ月の教習にも及ばないのか？もちろん彼のことは好きです。でも、誰かを愛するには、自分らしく自由に生きられることが大事なんです。1ヶ月なら我慢できるよ。1年もなんとかなると思う。でもその先は、私のこれからの人生も、ずっとこんな風に生きていくの？じゃあ、君はどうしたいんだ？私が望むのは、文之助様と2人で穏やかに暮らすことだけです。人様、国を治める方ですから、こんなことくらい、きっと私の願いを聞いてくださるはずです。そうでしょ？残念だが、アモテラフォン・ギソンとして、彼女に約束できないのは、このことだけだ。規則を逸脱してしまいました。モソ様、どうか私が何も言わなかったことにしていただけますか？佐藤馬場。私、あとどれくらい我慢しなきゃいけないの？アンギ様、もう1時間分だけ我慢すれば終わるわよ。こういう礼には毎日練習しなきゃいけないの。早く慣れてね。まあ、しょうがないか。たった1ヶ月だし、ちょっと我慢すれば終わるよ。ミガ様、佐藤馬場によると、この商人の娘は礼儀作法もまずいし、態度もよくありません。ミガ様のご期待には、ちょっと難しいかと。ご家にも理解できぬわ。ムンちゃんがなぜ、こんな品のない女を選んだのか。もういいわ。運が良かっただけね。彼女に思い知らせてやりましょう。皇后になるのは、そんなに甘くないわよ。ミカ様のお考えは？彼女にお灸を据えてきなさい。ムバからの最初の洗礼だと思わせて。はい。姿勢がなってない。目線も落ち着きがない。佐藤派、こんなやり方で教えてるの？ご様はこれまで礼儀の教えを受けたことがない。すぐにはなれませんし、それも当然です。でも、ご家様のお言葉だけど、皇后なんて務まらないって、あなたにできないなら、私のやり方でやるから。方法って何？足をちゃんと揃えて、背筋を伸ばして。笑い方がみっともないわね。小さい頃から誰にも教わってないの？子供の頃からずっと商売だけやってきたし、礼儀なんて全然知らない。別に覚える気もない。その態度、どういうつもり？女はおしとやかで礼儀正しく控えめであるべきよ。そうじゃなきゃ、旦那様にちゃんと仕えることなんてできないわよ。悪いけど、佐藤馬場。私はね、他人の目なんて気にしないし、自分を変える気もないよ。まして、あなたに仕えるなんて。絶対ありえない。失礼な。田中馬場、何をしているのだ？
水戸様、佐藤ババアが監視様に礼儀を教えております。これからは彼女に礼儀を教える必要はない。もう下がっていい。店長言語そ。彼女を守るために、モカの意向まで無視するつもりなの？何これ？めちゃくちゃじゃん。ちょっと礼儀の練習してるだけなのに、そんな大騒ぎすること？世が決めたことだ。世の決断に口出しは無用だ。イカハも例外ではない。全部あなたのためなのよ。ケチコはまだ宮に来て間もないのに、だらしない態度をとって、堂々と佐藤ババアに逆らって。こんなことが続いたら、大変なことになるわよ。彼女は宮中の面倒な決まりが苦手なんです。モカ、彼女を無理に従わせないでください。嫌いでも関係ないのよ。これが決まりよ。私がちょっと言わせてください。正直よくわからなくて、岡様とご尊子が何をそんなに言い合ってるんですか？お尊子にも言った通り、私は自分の意志で宮に入ります。文之助様を心から思っているからです。だから、私と文之助様が結ばれるのは誰にも関係ないし、決まりなんてどうでもいいです。なんて無礼な。よくも五家に逆らったわね。私はわかっています。でも、どうしても言いたいんです。人生って大事なのは自分らしく生きることです。他のことは気にしなくていいと思います。自分らしく生きるなんて。ミマハはてっきり、権力や地位を狙う人だと思ってたけど、まさか、そんなことを言うなんてね。それが理由で、彼女を選んだの？そうだ。わかったわね。佐藤ババア。戻るわ。ごっそん。俺が分かった。君に辛い思いをさせてしまった。平気です。じゃあ、帰ってもいいですか？夜に誰かが迎えに来るから。これからは、宮に来なくていい。はい。ちょっとお伺いしたいのですが、模則は、文之助様が今どこにいらっしゃるかご存知ですか？会いに行きたいんです。必要ないよ。これからは、もう文之助様はいないんだ。どういうこと？お前が宮中で学ぶのも、龍銀殿に住むのも、全部世が決めたことだ。文之助様なんていない。私にはよくわかりかねます。ミソン様、ご明示いただけますでしょうか？ずっと君のそばにいたのは、何なのだ？いや。ギトン様、まさか、冗談ですよね。フォンノスケ様は、私が自分でワンクーローで見つけて連れてきたんですよ。存在しないなんてありえません。ただの勘違いなんだよ。じゃあ、私たちが一緒に過ごした毎日は、全部嘘だったの？もちろん、全部本当さ。でもね、その毎日は、ずっと君のそばにいたのは、世なんだ。そんなの信じられない。イソウ様、私を騙してるんでしょ？感情。どうせあんたみたいな犬ごそっくは、私を物にしようとしてなんだって言うんだから。文之助様を探しに行くわ。マンギ様、どこへ行かれるんですか？ご孫様がここに住むようにって煽ってましたよね。こんな場所、もう我慢できない。春柳宮に戻って文之助様を探すわ。早く行こう。マンゴ様、今は出て行くのはやめた方がいいですよ。どこが悪いのよ。言っとくけど、あの犬ごそっく、頭おかしいのよ。あいつは。やめてくれ、いつも。なんだ、来ないで。私は文之助様と何ヶ月も一緒に暮らしてきた。私は彼を信じる。それともあなたを信じればいいの？いや。僕が彼なんだ。俺はどうしたら君に信じてもらえるんだ。文女様のところに連れて行ってくれないと。今日のことは全部なかったことにする。目を開けて、俺をちゃんと見ろよ。やだ。離してよ。やめて。殺してよ。天座言語ソン。自分の目でちゃんと見てみろ。俺が本当は誰なのか。アンギさん、お元気でしたか？ごめんね。今までずっと黙ってたけど、今になって正体を明かすよ。モンシュシュ。最初は君を利用しようと思ってたんだ。君に神家たちを黙らせてもらって、自分の娘を皇宮に送り込もうとする。そんな考えを諦めさせるためだった。皇宮の思い。でも、君にだんだん惹かれていった。
好きになったのは本当だ。これは嘘じゃないよ。ああ、私があなたにしたこと、言ったこと、全部見てたの？君に働かされたり、ネズミがいる下働きの部屋で寝させられても、俺は何も不満はなかったよ。やばい、終わった。文之助様を失うことばかり気にしてて、前にいろいろ文之助様をこき使ったこと、自分の世話までさせてたのに。店長ゆん、ゆずれに無礼なんて。これ、何族まで処刑されるんだろう。店長ゆんみつん、本当に私はただの民女です。身の程知らずでございました。どうか命だけはお助けください。せめて遺体はそのまま残してください。どうしたの？前に俺にしたこと、思い出した。後悔してる？もしご孫様だと知っていたら、100の勇気があったとしても、私なんて、絶対にそんなことできませんでした。わかってるよ。今からでもお詫びできますけど、まだ間に合いますか？私にできることなら、たとえ私に命をかけさせても、命を捨てさせても、それでもやります。君がそこまで真心を見せてくれたなら、俺の妻になってくれないか。二人で穏やかに暮らそう。これからは、もう誰にも気を使わなくていい。自分たちのために生きよう。どう？店長ユン、イツォン。このようなご要望は、本当に恐れ入ります。余が黄金100両をやろう。どうだ？小継ぐか。こういうのは、ちょっとダメじゃない？じゃあ、千両はどう？みっつん様、もう怖がらせないで。1万両は？嫁に言えばいい。嫁ぐか。嫁がないか。御堂様がそこまで言ってくれたなら、じゃあ、これ以上無理を言うのは、さすがにずうずうしいよね。君が酔っ払ったあの夜は、本当に何もしてないよ。嘘でしょ。今日が、僕たちの初夜なんだ。この嘘つき。天上ユン、ユゾン、チャーノーユーチェに破談を伝えました。ユソン様にもキスコ様と距離を置いていただきたいです。彼女の気持ちを大切にしてください。これから京都へ戻ります。アンゴ様。なんでここにいるの？昨夜ここで泊まったんだけど、朝っぱらから、なんでこんなに騒いでるの？クモちゃん流ガレンが世に婚約を解消したいと申し出てきた。それに、君から離れるようにとも言われたんだ。看護様。どうしてご族と一緒にいるの？看護様が心を寄せているのは、文之助様じゃないの？そうだよ。そう、かいな。ご孫って文之助様だったの？この話はね、話せば長くなるから、今度ゆっくり話すね。失礼いたしました。どうか義足とお許しください。君たち、次から次へと世にひざまずく必要はない。立ち上がれ。かしこまりました。よそんと錦様が末永く仲睦ましくありますように。ストップ！統合なんてごめんだよ。窮屈な生活は嫌なの。誰が誰を好きでも、どうでもいいよ。龍月様。これからは、寛義様って呼んで。寛義様、ご孫と、いつまでも、一緒に幸せでいてください。ありがとう、龍河様。それでは失礼いたします。寛義様、お元気で。そういえば、ずっと気になってたんだ。お孫、いつから私のこと好きになったの？君が俺のことを、犬魚村って呼んだ時から。あの時は、まだあなたのことよく知らなかったし。それに、あなたは国のトップでしょ？そんなに心が狭いわけないよね。へえ。世によっても、まだ犬ご足って呼んでるんだね。ニックネームだよ。相性なんだから。ユは幼い頃から宮中で育って、そばにいた女性たちはみんな名家の令嬢ばかりで、
気品があって落ち着いていたけど、どこか生き生きしてなかった。ユも幼い頃から知っていたアモテラスイニ家で恋愛なんてありえないことだと。やってきたことは、世がしてきたことは、すべて天下のためだった。しかし、あなたと出会ってから。今日はきっちり懲らしめてやる。お母さんあんたよくも私にビンタしたわね。当然よ。前は家族だと思って許してきたけど、今日こそお前たち親子の問題をまとめて決着つける。あなたは型破りで、礼儀とか気にしないけど、でも世は、こんなに生き生きした女性は初めてだ。文治様、ちょっと真剣に聞きたいことがあるの。すごく大事な質問なんだけど。言ってごらん。もし私があなたと結婚したいって言ったら、結婚してくれる？君は本当に率直で、純粋そのものだ。世が欲しいのは君だけだ。君を手に入れるために、この国を失っても。それでも、世は一切後悔しない。大丈夫。私お金ならいっぱい持ってるよ。それでも、その時は静かな場所を見つけて、二人で静かに余生を過ごそう。君の願い、叶えるよ。本当に？やった。本当なの？そんなことしたら、赤様、めちゃくちゃ怒るんじゃない？この国は世が守った。そろそろ自分の人生を生きる時だ。君と一緒に。でもその前に、やらなきゃいけないことがある。私の結婚のこと。茶飲み家に、ちゃんと話さなきゃ。そうじゃ。はじゃ。すごく楽しみ。みんながあなたがアモテラス院ご尊だと知ったとき、どんな顔するか楽しみだな。君と一緒に行くよ。その言葉待ってたよ。行こう。うちのイケメン。花様。優子ちゃん、宇津川法議官に婚約破棄されたんだって。また外で何かやらかしたんじゃない？お母さん、ニネさんってどんな人か、まだ分かってないの？あの人は、昔からだらしないんだから、雲川法議官も、そりゃ与えられなくなるよね。まったく、親不孝な。旦那様、イコ様が戻られました。よくも茶飲み焼きに帰ってきたな。じゃあ。久しぶり。元気だった？妹よ。義母。親愛なる父上。みんなに、とびきりの朗報を持ってきたよ。ともちゃん法議官に婚約破棄されて。よくも家に帰ってこれたな。ゆうや様とはもう仲直りしたよ。彼も私の気持ちを分かってくれて、それで私を自由にしてくれたの。お姉ちゃん、もう強がらなくていいじゃん。主義官様があんたなんかを選んでくれるなんて、何代もかけて積んだ徳だよ。自分が捨てられたって認めれば、別に大したことじゃないでしょ？どう思われても構わないよ。今日は別に喧嘩しに来たわけじゃないから、お父さん、私、結婚することにしたの。なんだって？公二官様みたいな立派な人がいるのに、そっちに読めがずに、いつの間によそで変な男を見つけたのか？うん。そんなわけじゃないよ。みんな見たことある人だよ。どうぞ。こちらが、私の夫になる人よ。これ、まさか別宅で飼ってた、あのおめる首じゃないの？看護、俺を死ぬほど怒らせる気か。そんなメラ首と結婚するなんて、お前。お姉ちゃん、まさかここまでとは思わなかったよ。こんな落ちぶれて、おも首と一緒になるなんて。まだ話の途中よ。そんなに慌てなくてもいいでしょ？彼は私のゼロ首なのは間違いないけど、でも、みんなが思うほどひどい人じゃないよ。ほらね、任納品まで持ってきてくれたの。ご命令でございます。ペンチャスユンの命により、エンタスイン魚足殿のご命令、茶の宮家は長女を冷遇し、忠義に背いた茶の宮家を本籍より除籍し、皇室籍に編入する、検通。皇族に入るの？じゃあ、環境。姉さん、どうしたの？要は、カーチの望みに従い、この僧を下して。異議はあるか？義尊様、あなたが、まさか義尊様なのか？あいつ、あなたの囲い物じゃなかったのか？一体どうなってるんだ？姉さん、また何か変なことしてるの？どうでもいい。この差を受け取ったら、もう茶飲み上げとは一切関係ない。元気で。チキちゃん、みそ様の高級には美人が山ほどいるのよ。優子でもいけるなら、あんたも全然いけるでしょ？
母さん。つまり水戸様、私の考えでは、このことに関して何か誤解があるのではないでしょうか。ニネさんとは子供の頃から仲良くしてきました。ニネさんからいろいろ学びました。どうか、茶の宮家の者に誤解なさらないでください。世の命に意義でもあるのか。ご僧様、私、そんなつもりはありません。私、もし、姉さんと一緒にご孫様のおそばにいられたら、きっと、京都でも、噂になるでしょうね。どう思う？そうばっかりだな。わざとらしい。よくこんな妹がいるな。私とあの子は、マハが違うのよ。妹よ、私が言うけど、余計なことはやめておきなさいよ。やっぱり、ご息は、気が荒いからね。ねね様、そんな冗談言わないでください。妹に悪い気持ちなんて、ありませんよ。もし、茶の宮家の娘が宮中に嫁ぐことができたら、それは茶の宮家みんなの誇りです。こんな娘に育てたのか。みぞん、どうかお怒りをお静めくださいませ。うちの娘が分別もなく余計なことを申しました。どうかご容赦くださいませ。それなら、品行が悪く、見識も浅い者は、ふさわしくない我が朝の会員と縁を結ぶ資格はない。世の旨を伝えよ。茶の宮吉子は、生涯、会員との縁を結ぶことを禁ずる。かしこまりました。伊宗様、私が間違っていました。伊宗様。やっぱり恋愛ってどうなるかわからないし、もしお孫様がこれからもっと好きな女性に出会ったら、今日みたいに冷たくされちゃうの？アンゴ、また変なこと言ってるな。ちょっと考えただけよ。やっぱり、ご孫様ってすごくかっこいいし。ちょっと冗談言っただけだよ。そんなにムキになってどうしたの？大事なことは軽々しく N 口にしないでほしい。どうしたの？正体を明かしてくれたのは、まだたった1日なのに、もうアマテラス院5村みたいに偉そうにしてるじゃない。そうでしょ？はい。人女、よどりを認めます。お孫、お許しくださいませ。アンゴ、ユア、君だけを妻にする。わかった。なんだか雰囲気が重くなっちゃったね。そういえば、私に約束したこと、忘れないでよ。もちろん、忘れないよ。看護様、今日は皇后の即位式ですよ。しかも新年でもありますし、聞いた話ですが、朝廷の偉い人たちがみんな来るみたいですよ。ワクワクしませんか？別に、今回も含めて、もう3回目だし。慣れちゃったよ。全然違いますよね。昔は茶の宮主人に知らない人と無理やり結婚させられてましたし。でも今回は、カーコ様が自分で選んだお相手ですし、みんなもきっと祝福してくれますよ。まあ、聞こえは悪くないね。幹事様、皇后の即位式はもう準備が進んでおります。どうぞお急ぎくださいませ。わかった。春野、ちょっと、外の提灯、ちゃんとかかってるか見てきて。はい。方法か。興味ない。どうせ、一度は結婚から逃げたんだし、もう一度逃げてもいいんじゃない？イカ様のお出ましです。ミトンズが即位してからもう何年も経ったわね。ウカもやっと皇后様を迎える日を待ち望んでいたのよ。皇后様を迎える大典がちょうど新年に重なって、天が祝福してくれているみたいで縁起がいいわね。ボソは長い間待って、やっと皇后様をお迎えするんだね。皇后様ってどんな方なのか、どこの家のお嬢様なんだろうね。ご孫もそろそろ家族を増やす年齢になったんだね。高級を増やすのももうすぐかもね。ご様、ご孫と看護様が、お姿が見当たりません。怎么会不见了？这是怎么回事？どういうことなの？ストサイは朝から偽装を見かけていません。キーコ様も普通に、宮中で身支度していたのに。
でも、次女が登校の準備を終えて。近づいてみたら、もう誰もいなかったんです。姿も消えていました。結婚式から逃げたの？そんなことまで伝染するの？新年だね。街の雰囲気がいつもと全然違うよ。まだ食べたことないでしょ？ちょっと食べてみて。俺も君に付き合って、ヤク様の大殿から逃げて、まさか街でブラブラしてるなんて。でも、自由だと思わない？この感じ、すごく自由じゃない？多分ずっと宮殿にいたから、庶民の暮らしをちゃんと味わったことないよね。じゃあ、私と普通の夫婦になりたいって言うなら。じゃあ、まずは私の暮らしを体験してみてね。お姉さん、遊んでいかない？お嬢さん。うち南空路はね、新しくイケメン男子が入りましたよ。何個は興味ある？ちょっと中を見てみない？お嬢さん、興味ある？ちょっと中を見てみない？君はどう？興味ある？ちょっと入ってみようよ。君に聞いてるよ。興味ある？私って南空路にしょっちゅう行くようなタイプじゃないよね。そんな感じだよ。柳川。美濃が前に君南風浪によく行くって言ってたじゃん。そんなの作り話だよ。でもさ、やっぱりちょっと気になっちゃうんだよね。うん。私が言いたいのはね、彼らのイケメンな顔を見て、アモテラス王にゴソックのことを思い出すんだよ。アモテラス王にゴソックってほんとイケメンだし、スマートで色気もあるよね。ちょっと覗いてもいい？行きたいなら、どうぞ。行ってきなよ。俺はここで待ってるから。何かしようなんて思わないで。はよ。看護様、また来てくれたんですね。今日はどうします？何もしてないよ、私。今日はちょっとご挨拶に来ただけなんです。なんといっても、あなたは私たちの縁結びの神様ですから。ですよね。これって。今日はありがとうございました。明けましておめでとうございます。もう来ないと思います。ご商売繁盛しますように。ありがとうございます。いずこ様。走了。哎，你看那边。慢点儿。等等我呀！哎，你看那边。记得点赞关注哦。